ジングルベルで焚き火飯の巻に、遠くを見てるなぁ。おお。これは、もしや。アサリの酒蒸しだ。イエイイエイ。イエイイエイ。
えい。全然大丈夫。オガの塩だぞ。これでまずかったらお前のせいだ。日頃の行いだな。続く。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。